しました。10時2分発普通列車長野行き到着です。1番線に長野行き到着いたします。まもなく上り列車が参ります。危ないですから黄色い線まで下がってお待ちください。まもなく上り列車が参ります。危ないですから黄色い線まで